みんな、ノイノイが始まっちゃうよ。あっぶねー、ノイノイ間に合った。みんな、お茶でも飲みながら見ましょうか。ほれほれ、みんなも集まれ。ワンワン、にゃーにゃー、おにゃーおにゃー。みんな、そろそろ始まるよ。画面の前に集まってね。スリー、ツー、ワン、ショータイム。またいこみです。お願いします。私すごいノイノイ久々な気がする。そうなの。なんか調べたら、前回、今年初だみたいなの書いてた。じゃあ今年2回目2回目かも。だからすごい、久々な感覚でございます。が、今回は今日の進行は私、鈴木が務めます。お願いします。はい、そしてなっちゃんこと川口なつめです。お願いします。あ、22歳ラストラストです。そうか、もう明日にはね、一旦でもすぐさ、結構近くない？キラリとなっちゃんもみんな前半にキュッてなってね、準備がそうすぐに追いつきためになりますけれども、はい、ということで始めていきましょう。はい、せーの、マイミの意味。第189回ノイミの意味、ご覧いただきありがとうございます。ありがとうございます。ノイミの意味は、私たちノットイコールミーがトークや企画を通じてノイミの意味を見つけていく番組です。はい、それでは早速拡散タイムに入りたいと思います。はい、今からね、 X の方で写真をね、ポストするので、ぜひ皆さんリポストしていただけたら嬉しいです。お願いします。何がいいかな。猫猫にゃんにゃん祭。あ、そっか、ありがとうございます。はい、ということで皆さん、ぜひ X の方をご覧ください。お願いします。はい、そして現在ノイノイではですね、ノットイコールミー5周年を記念したショールームアバターを制作する企画が始まっております。はい、企画内容を詳しくお伝えしますと、全メンバー分のオリジナルアバターを制作します。はい、アバターは各メンバーがそれぞれデザインを考えちゃうよ。お、楽しみだね。はい、制作するメンバー毎回くじ引きで決めます。はい、アバター制作のための支援ゲージがこちらに、多分この辺かな、に登場してると思うんですけれども、50万ポイントを達成すると、そのメンバーのアバターを制作することができるようになり、後日配布されるというシステムです。お、半分くらい、はい、今そうですね、だいたい約半分で、今は7かのアバター作る支援ゲージになっているので、ぜひ皆さん、無料のキラキラ星ギフトでもたまるので、今持ってる方はありったけの星を投げてください。お願いします。お願いします。はい、今は、あ、ミレイちゃんのアバターがもらえます。え、待って、見たい。どれですか。え、どういうやつなんだろう。誰か、どなたかミレイちゃんのアバター、どうやって、あ、どれだろう。7位のか、違うかな。どれ違うか、どれがミレイちゃんだ。ミレイちゃんのアバター持ってるよ。これだって、どれ。 あ、やっぱそれだった。え、かわいい。マシュ、あれ、ベレー帽かぶってるやつかな。マシュマロフロートっぽくない？ね、マシュマロっぽい。あれ、使ってます。本当だ。え、かわいい。かわいい。すごい。そういう感じか。これ考えとかなきゃ。なっちゃん、ちゃんとなっちゃんのアバター作ってよ。なんかキャラクターのさ、なんだっけ。え、でもなんでもいいんでしょ。ダメだよ、絶対。なんでもいいから。なっちゃん要素ないとダメじゃん。NG で。誰のアバターみたいな。マシュマロか。かわいいですね。あ、なんとミレイちゃんのアバター配布は今日までです。はい、今日もらえなかった方は、あ、ミレイちゃんのルームでいただけるみたいですよ。はい、ぜひぜひゲットしちゃいましょう。しちゃいましょう。迷っちゃうな。ね、どうしようか。そっか、どんなアバターがいいかな。でも私、確か私今ショールームはミリニャさんのアバターを使ってて、あ、そうなんだ。確かラーメンの器に猫耳のミリニャさんがいるやつだった気がするんですけど、そういう感じの可愛いね。確かに、なんかピーちゃんっぽいやつ。私もコーラに溺れてみようかな。え、いいじゃん。コーラから、コーラから溺れてんの、こうやってみたいな。
いいね、もうちょっと可愛いのがいいです。なっちゃんは、あ、ハッピーかけたい。あ、確かにハッピーターンの衣装とかいいかも、ね、私っぽいかな。ハッピーって言っててほしい。あ、吹き出しね、吹き出しで確かにそれありかもね。いいね、ハッピーオーラ全開のアバター、うんうん、いろんなね、アバターメンバーを楽しみにしてみたいと思います。はい、皆さん星をポチポチお願いします。お願いします。はい、ではこちらの企画に行きたいと思います。はい、ナイミのヒビー。私たちの日常日々をね、皆さんに報告していこうと思いますけれども、はい、最近は、まあ、ツアーが始まりますので、だいたい何をしてるかは予想がつくんではないでしょうか。そうですね、グループとしては、はい、グループとしてはちょこちょこと準備進めておりますけれども、はい、なんか個人の日々何かしたとかありますか。え、私、この前ミルテンと恐竜博覧会を行ったんですよ。うんうんうん。で、したら恐竜博覧会ってなんか3会場ぐらいあって、へえ、いっぱいあるんだ。そう、それで第2会場と第3会場の移動手段に、なんかちっちゃい子が乗るようななんか新幹線の乗り物みたいな、いいそういうのがあって、そういうのってさ、大人になってもワクワクしない？そうなの、なんかめっちゃ20メートルぐらいで歩いた方が早かったんだけど、20メートルやっぱりプールより短いやん。そう、でも乗りたいってなって、ゆるてんと一緒にもうこんなちっちゃい新幹線に乗って、あの移動して、すごい童心に帰れて、あーいいね、なんかこういう童心に帰ることをするっていいなって思いました。いいな、いいな、大人でも乗れるのいいな。そう、大人でも乗れるって言われて、え、やばい、だいたい何歳までみたいなさ、そう、あるよね、制限あって、うーんってなるけど、うん、いいですね。そう、よかった、楽しかったね。いいな、そういう遊園地ないかな。え、確かに、なんか大人が子供に帰れる遊園地、クリオンしんちゃんのさ、なんか映画で、ね、あるみたいな。あるんだ、いいですね、夢があります、ね。お、自分も行きましただって。お台場、そう、お台場の楽しかったです。そう、大人帝国みたいな、うん、いいですね、うん、素敵な日常。わ、シュールな写真はないんでしょうか。だってえ、動画撮った。そうだよね、なっちゃんとか見る点って基本動画に残すタイプだから。そう、動画に残してます。そうだよね、私そういうのその場であっって言って何も残さないで、あーってなっちゃうから、いいですね、ちゃんと思い出残してて。ひーちゃんあります？私はあの辛ラーメンが好きなんですけど、私、ちょくちょく食べるんですけど、辛ラーメンっていろんなアレンジ方法があるみたいで、なんかちょこちょこ生ハム入れて食べてみたりとか、そう、ちょっとコチュジャン足したりとかしてたんですけど、最近それこそショールームで、あの初めて、辛ラーメンを作る配信をしたんですね。で、あのその時に私ベーコンがめっちゃ好きで、厚切りのね、ベーコンをちゃんと買ってこれを入れて作ろうって思って、せっかくだから配信しようと思ってやったんですけど、なんかいろんな具材入れてたらベーコン入れ忘れちゃって、あらそう、なんかね、ソーセージと刻みネギとコチュジャンと卵入れたんですけど、あれベーコンないなみたいな、あれみたいなになっちゃったんですけど、なんか他にも絶対に美味しいアレンジ方法があるんですよ、辛ラーメンって。絶対ある、チーズとか。そう、絶対美味しいじゃん。絶対、しかもあれ多分袋とカップ麺で、濃さが、味の濃さ違う気がするんですよね。あ、そうなんだ。一回なんかおすすめの食べ方がこちらまで、こちらまで、こちらまで。牛乳な、濃厚なし、でもキムチも言われたの。あ、美味しそう、キムチ。確かに。そう。そう、もっと辛くないの。なる。あ、もやし絶対美味しい。もやし美味しいだろうな。そっか。じゃあまたベーコン入れて。あ、絶対入れる。次、あの今家にある腐っちゃうから早くどうにかしないと。食べなきゃベーコン入れて。ベーコン大好き。ね、お腹空いてきちゃう。いつもね、食べ物の話しちゃうんだよね。そう、お腹空いちゃうね。いつも見せてるしちゃう。愛情入れると美味しいよ、やばい。すごい、いいこと言ってくれる。自分で自分の愛情入れて感じるのかな、食べて。でも、そうじゃない。あー、愛情愛情ってなるかな。愛情込めて。卵は確かに美味しそうかも。卵美味しかった。あと、カレールーも言われた。へ、そっか。いいですね。いいですね。多分マジで美味しいので。食べます。おすすめです。という、あ、っていう日々です。はい。
はい、続いて、うん、メモが来ております。はい、メモが来ておりますよ、はい、メモ、お鼻から出てきた妖精になりきってトークしてください。先週の方々からの伝言ですね、はい、先週誰誰ですか、誰ですか、このメモを残したの。お鼻から妖精って出てくるんですか。え、出てくるんじゃない。誰ですかこんなの。とりあえずやってみる。じゃあ行くか、うん、じゃあ行きます。お願いします。一緒にやろうよ。やだよ、一人でやめなくて。やせーの。わあ。いい天気だ。フェアリン、フェアリン。違う国の方かな、何言ってるかわかんない。魔法の粉。あ、キラキラリン。あ、人間になっちゃった。あ、歩ける、歩ける。わあ、飛べないな。キラキラリン。あ、魔法、戻っちゃった。人間10秒しか味わえなかったの。悲しいな。まだこのまま地球一周でもしようかな。そうしよっか、そうしよっか。パタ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 。肌に吸い込まれる。あ、本当に絶対考えないでください、こんなお題も。やめて。誰ですか。わー、ナナカとキラリからのメモ。やってほしいわ。そういうことか。しそうな2人だもん。ナナカとかなんかすごい得意そう。うん。キラリとナナカが2人でやったら成り立つかも。そうだ、はい、うん、はい、次行きましょう。すみませんでした、本当に。次に、はい、ということで続いては企画をやっていきたいと思います。はい、はい、台本にはね、レストランメニューのように4月にちなんだ企画がずらっと並んでいるので、そこからね、私たちがやりたい企画をやっていこうと思います。はい、まあこれかな、一旦。え、一旦これじゃない、一旦このメニューをじゃあ注文していこう。うん、ツアーで行く地の情報収集をしましょう。はーい、ということで、そう、私たちは、4月29日から全国ツアーがスタートします。こちらですね、キラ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 。はい、いろんなね場所に行かせていただくんですけど、全部メンバーの出身地になっていまして、はい、この中からね、美味しい食べ物だったり、うん、まあ、ちょっと観光は私たちはできるかわからないので、ぜひ皆さんが ね、お互いに情報を共有し合って、うんうん、おすすめの観光地だったり教えていただけたらなって思うんですけど、はい、東京はずっといるから。そうね、ここの、うん、東京は大丈夫です。美味しいものいっぱいあるよ。美味しいものいっぱいある、いっぱいある。22年東京にいますけど、美味しいです。お、美味しいよ。美味しいね。はい、まあ、でも観光地としては、まあ、スカイツリー、東京タワーとか、うん、浅草、浅草寺とか、うん、そうだね、かな。あとお台場とか、うんうん、どこだっけな、豊洲とかの、なんか夜景とか、うんうん、かな。おお、いいね。ですね、ぜひぜひ。じゃあ次、福島の情報ください。福島の情報。よく見れちゃん、ママドール。ね、お土産でくれるよね。くれる。みれちゃんママとかも。あ、みんな言ってる、やっぱ。ママドールだね。ママドール。絶対お土産で買う。ママドール。ママドール。お菓子だよね。だね。あけまんじゅう。じゃあ、そうなんだ。次行くか。マホルガロケチ、そうだったっけ。え、そうだよ。あ、そうだっけ。そうだよ、覚えてないの。いや、だから、うん、寝て起きたらついてるかどこにいるかわかんない。まあ、確かに起きて、降りて、うん、終わって乗って、うん、帰るだけだから。そうね、自分がどこにいたかわかんないことが多くて。ハワイアンズも私たち行ったじゃん。あ、意外と福島結構行ってるね。行ってる、行きましたね。じゃあ続いて、鹿児島すごい知りたいんだよね。鹿児島、なんかちゃんがなんか売ってたんだよね。あ、カスタ丼。カスタ丼、そうじゃん。そうだ、うん、カスタ丼。ちょっとメモしておこう。そうだよ、お願いします。カスタ丼。え、ご飯系ないですか。ね、その場現地で食べられるようなご飯、うん、
さ、温泉行きたい。いいね、温泉。さつま揚げ。さつま揚げってなんだっけ。さつま揚げ、え、なんか美味しいやつじゃない。うん、美味しいやつか。美味しいやつ。鶏刺し。ねえ待って、食べた、ね、鶏刺しだって。鶏刺しだったら私食べる。あ、鶏刺し、鶏刺し私食べられるかも。鶏刺し食べたい。黒豚、黒豚有名なのか。とんかつ、あ、白熊ね、アイスだよね。あ、あの白熊アイスって。そうだよ、鹿児島なんだって。そうなんだ、うん、カルカンまんじゅうなんか聞いたことある。奈良かと言ってたかも。そうなんだ。私は絶対鶏刺し食べたい。鶏刺し食べとこ。鶏刺し、鶏刺しを食べたい私。桜島大根。じゃあそうしたら次かな。熊本、馬刺しや。馬刺しじゃない？そうだよね、熊本。何ですかね、熊本。熊本熊本熊本馬刺し。熊本ラーメン食べたい。熊本ラーメンからしれんこん、熊本なんだ。馬刺し赤、赤牛って何ですか。お肉にはちょっと反応しちゃう。食べな。これお肉なのか分かんないけど、お肉で。お肉じゃない、牛肉。何だって、なんとか太鼓、読めない。どこ、太鼓って書いてある。え、何これ。赤牛だって。赤牛、赤牛。すごい、今ちょっと写真見せてもらったんですけど、やばい、絶対に携帯リングに欲しい。丼にご飯がその上に超美味しそうなお肉が並んでて、本当に赤い、それが赤、赤い牛肉だ。に卵が温玉乗ってて、じゃあ携帯リングで是非。絶対食べたい、無理。これ食べれなかった時のショック、皆さん知らないですよね多分。もう本当に、例えばライブとかで終わったらこれを食べようみたいな、今日はこれを食べに来たんだって思って、でもあのその帰りますみたいに言って、あ、食べれなかったって時のショックの気持ち。なんかいつもお土産もさ絶対買おうとするよね。そう、あのお土産買いますか、お土産買いますかって聞いて、もう本当に魂が抜けてしまうんだ、うん、私は。いやでも大事、美味しいもの食べる。いや本当に、うん、じゃあ絶対ね。そろそろ赤牛。次、次千葉。千葉は、千葉、千葉は、千葉でもなんかもう東京と近いけどね。千葉は、でもさ、千葉、落花生。ね、千葉行った時にさ、なんかケータリングにさ、うん、ない。え、落花生のさ、あのケータリングあった気がする、うん、あの落花生のお菓子みたいな。え、夢の国は行きたいですよ。え、夢の国行きたいね。それ行きたい。ちんぱくん、ふなっしー、ふなっしー、私たち食べ物を聞いてるんですよ。そう、食べ物じゃないです、ちょっと私たちできないから。あ、梨だけど時期が違う。あ、そうだね。ホワイト餃子って何ですか。どこ、ホワイト餃子とか。え、知らない。おお、知らない。マグロ、魚が美味しい。海ありますね。あ、そうだね。でもなんか、でも会場が松戸だから。松戸ですね。うん、やっぱ落花生とかね。ビバゼリー、ビバって千葉なんだ。そうなんだ。ねえねえねえ、千葉だってよ。知らなかった。私家にビバある。ビバ。そうなの？ビバあるの？木の苗。にビバがなってる。ちょっとホワイト餃子気になるかも。はい。ホワイト餃子。なんか初期みたいになっちゃった。初期です。任せて。そっか、松戸はラーメンの激戦区。あ、そうなんだ。いいね、やっぱラーメン、私たちみんな、みんなっていうか、ピーちゃん好きだよね。ラーメン大好き。ラーメン美味しいよ、ね、昨日、うん、夜にラーメン食べました。え、そうなの。夜中にどうしても食べたくて。なんか毎日食べてないラーメン。そうだね、まあ、一昨日も辛ラーメンだったの。そっか、毎日食べて。次、栃木。栃木、餃子、餃子、餃子、
餃子と、栃木の餃子めっちゃ美味しかったよ。この間食べたけど。そうなの？うん。餃子、餃子。どっち？いちご。いちご。そうだ、私ケータリングにいちごをお願いしてるんだ。いちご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 。私。ママからの誕生日プレゼントいちごだった。そうなんだ。めっちゃ冷蔵庫にいちご入ってる。いいね。とちおとめでした。いいね。じゃあ今いっぱいいちご食べない。あ、湯葉そうだよね。そっか湯葉だ。そうだね確かに。みんなやっぱ餃子だな。そうだね。出来たての餃子はもうマンプジで美味しいですかね。うん、じゃあそのラーメンだって。ラーメン、なんか全部ラーメンだね。いいね、いろんな地のラーメンを制覇する。どこもラーメンあるね。じゃあ次広島。お、牡蠣じゃん。牡蠣と、私揚げまんじゅう食べたことないから。そうなの？絶対食べた方がいいよ。揚げまんじゅう。お好み焼き。お好み焼き。あ、揚げもみじ。揚げもみじ。揚げまんじゅうと揚げもみじって違うの？あの、もみじまんじゅう。揚げもみじまんじゅうってことか。そう。牡蠣がさ、そこさっき楽屋にも話してて、牡蠣が好きじゃんっていう。牡蠣食べたい。私たち牡蠣大好きなので。牡蠣食べたい。ライブの後に食べたい。ライブの前怖いから。ライブの後に食べたい。ちょっとね怖いよ。尾道行きたいんですよね。あ、尾道行きたい、うん、いいね。行く時間あるかな。アナゴ、アナゴ、アナゴさん、さん、アナゴさん、尾道ラーメン。あ、またラーメンだ。出た出た。やっぱどこもラーメン。え、じゃあ今回のさ、ラーメンツアーとかあるんじゃない？本当に食べたい。全部ラーメン食べて。ウーバーイーツしようかな。届くかな。全部ラーメン食べたい。続いて神奈川。神奈川。神奈川ってかさ、港未来の夜景が好きすぎて。うん。わかる。今さ、あのさ、なんか、あのなんか、もあのなんだっけ、あれ、あれね、ってどうやつ、あれね、なんだっけ、乗ったよね。のあ、乗ったじゃん、一緒に。なんで忘れてんの。乗ったよ、あれね。乗った。これね、なんだっけ、ロープウェイ。ロープウェイ、乗りました、めっちゃ綺麗だったよね。ね、めっちゃ綺麗だった。何が、中華街。中華街。中華街はね、小籠包ってこと。そうだね、小籠包かな。占いに行きたいです。え、ラーメン博物館があるって。そうなんだ。またラーメンじゃん。ミュージアムじゃなくて。あ、ひょうちゃん。ひょうちゃん。ひょうちゃん元気。崎陽軒のシウマイ弁当、あれもよくあるよね。うん、私あの中に入ってるかまぼこと、なんかわかんないやつがめっちゃ好き。なんだろう。なんかわかんないやつ。魚かな、あれ。めっちゃ好き。そっかー、マグロ。そっか、うん、あ、そうなの。ラーメン、そうなんだ。ラーメン博物館、じゃあ皆さんぜひ横浜のすぐ近くらしいので、ぜひぜひ。そっか、チーズケーキもたくさんあるんだって。そうなんだ、そっか。射天気のおかゆ。おかゆ、マグロ。やっぱマグロ、マグロ多いかも。マグロにしとこ。マグロ、北京ダックは美味しそう。こんな感じかな。いいですね。すごいたくさん情報収集。お腹すいてきちゃった。ね、ご飯の話してたら。私本当にこれでお腹すけれる。お腹すいたね。うん、すいた。いいですね。ぜひ皆さんも参考にしてみてください。ぜひぜひ。ぜひツアーもお待ちしております。お待ちしてます。ということで、はい、続いての企画、はい、テーマ、これだっけ？うん。続いてはこちらを注文します。ゴールデンウィーク、ゴールデンウィーク、ゴールデンウィーク妄想10連休の企画を立てましょう。結局妄想ですから、はい、何でもあり。そうですね。なんか今年が最大10連休らしいですよ。すごい。なんかそんなことある？10連休何でもできちゃうよ。10連休ある方、うん、え、私たちが考えるんじゃないの？あ、そうだよ。そうだよね。10連休ってできるものなの？
休めるんですか、妄想、妄想だから。え、皆さんあるんじゃない？え、ヨーロッパ旅行行くない？行こっかな。ヨーロッパのさ本当に行きたいの、巡りたい。あのね、オーストリアがめっちゃ行きたくて、ヨーロッパで、ね、すごいいいんですよ。そうだよね、ヨーロッパ行きたいんですよね。行ったことない。行こう。あとさ、スイス行きたいって話だよね。え、そうだ、スイス、うん、そうだ、一緒にそう、スイス行きたいなって言ったら、うん、なっちゃんが、え、私も行きたいんだよ。そう、なんかスイス行きたいっていう子ってさ、なんかさ、確かに嬉しくて、ハワイとかが多いからね。そう、嬉しかったの、スイス行きたいっていう子がいて。スイス行きたいよ、めっちゃ。だってもうさ、すごくない？すごいよね、あの景色が、え、すごいんですよ。調べてみてください。なんかショートとかでさ、よくさ、うんうん、スイスのなんか原なんか、え、すごい自然豊かな、そうそうっていうやつが流れてくるよ。CG かと思いましたもん、私。ね、あと列車とか、うん、スイスで。ね、スイスと、うん、私はフランスとイタリア。わ、行きたい。行きたくて、あとは、うん、オーロラが見たいので、フィンランドとか。うん、北欧の方ね。そう、行きたいけども、いいね、その違うの、妄想10連休。そうだよ。まあ、一旦1日目と最終日は私家で寝る。うん、うん、うん。そうなんだ。もったいないよ。じゃあ最終日だけ家で寝ようか。あ、そうね。10連休。なんかこれで書く？あ、そうだね。ありがとう。じゃあ1日。こう書けばいいのかな。1日目、確かに。2日目、3日目、あ、待って、10連休だっけ？1週間だと思っちゃった。10連休、皆さん、ノルウェーとかエストニアはきれいだよ。聞きたい、誰か。いいね、やっぱさ、北欧の方ね、あの、なんだっけ、スウェーデンとかも行きたいんだよね。うんうんうん、いいね。誰か私の背中に羽をつけて。羽を、どうしようかな。10日目は寝るの？はい、お家でまったり。そっか、まあ確かに休まないと。休まないできない。で、うわー、待って、待って、リアルに考える。え、私はもう、うん、リアルに考える。リアルに考えてみるじゃん。うん、まず、うん、わあ、でも行きたいとこいっぱいあるんだよな。そうなんだよね。だ、タイも行きたいし。私台湾行きたいよ。そうだよね、ずっと行ってるよね。ずっと行ってる。あー、笑いライブ、確かに。でも笑いライブって全然仕事の合間とか、うん、そう、仕事の合間とかに行けるから、旅行かな、10連休やったら。え、てかもはやずっと海外にいていい？うん、私そうするよ。あ、言っちゃった、ネタバレ言っちゃった。フィンランド、そうじゃん、クリスマス。そうだよ、サンタ村ありますから。うん、でも、いいね、5月だから違うの。フランスがいいかな。じゃあちょっと待って、ヨーロッパ旅行行きます、私。お、だからどこ行くか書くね。まず、え、回るってこと？そう、ヨーロッパ。めっちゃいいじゃん。やっぱあのパスポ、あのあれ受けるからね。え、どうしよう。でもチリのあれがないからな。どう行けばいいんだろう。私もわからない。まずイギリス行って、そこから近いのどこだろう。イタリアとさ、あ、フランスとイタリア近い。イタリアが近いことしか知らない。イギリスってさ、うん、こうあってここじゃない？え、そうそうそう。でこう行ってイタリアってフランス行ったりない？イギリスからフランス、フランスか。あ、うん。フランス。あ、イギリスイタリアじゃない？いや、イギリスフランスかな。あ、イギリスフランスだって。あ、スペインドイ、イギリスフランスイタリア。です。え、待って、オーストリアも行きたい、私。イギリスからフランス電車で行けるって。そうだよ。ヨーロッパも、あの電車でもういっぱい繋がってるから。そうなんだ。ねえ、行きたいとこいっぱいになっちゃった。え、ドイツも行きたい。どうしよう。スイスと、待って、イギリス、フランス、イタリア、
スイス、オーストリア、あとスウェーデンも行きたいな。ねえねえ、もう6日だよ。え、6日だ。台湾も行きたい。やばい、ちゃんちゃんやばい。あとドイツと、あとなんだ、あ、オランダも行きたい。いいね。ダメじゃん、足りてないって、日数。ノルウェー、あ、無理だ。じゃあちょっと諦める。うわぁ、どこにしよう。一日で国一つ、確かに二日行きたいよね。うーん、どこが行くかな。そうだね。でもスイスに1週間入れたらなんか人がかわいそう。もう羽生えちゃうかも。スイスってどこにありますか ね。遠い？遠いよね。でもスイスは、スイスは、え、でもドイツの近くかな。あ、そうなの？合ってるかな。私ちょっとチリにあんまり。スイスイスじゃないのよ。あっちの方やばい。あっちの方だね。どうしよう。もう一回書こう。イタリアの上だって。イタリアの近くだ。え、ってことはフランスも近いってことじゃない？そうかも。フランス、ドイツとイタリアの間にスイス、もう最高じゃん。最高。それにした。そこだ。でもイギリスは絶対行きたいから、まず最初にイギリス行って、2日目もイギリス行って、でフランス、フランスでイタリア行って、イタリア行ってスイス行って、でオーストリア行って、で帰る。オッケー、できた。待って、似てる。でもそんなに回れない。あれ、台湾って何思ってる。え、台湾はなんかまた違う日に行く、違う連休に。そう。でも本当にヨーロッパ回るのは夢ですね。できました。はい、じゃあせー、じゃあ記念国行ったらこうってことで、うん、せーの、じゃじゃーん。わー、似てる。似てる。2日ずつ回ってんのやばい。そうだよ。私の計画はイギリス行って、フランス行って、イタリア行って、スイス行って、オーストリア行って帰る。で、私はフランス行って、うん、まったり着いて、うん、まったり、うん、観光して、うん、お買い物して、うん、スイス行って、うん、着いてまったり観光して、うん、山で寝転がって、うん、買い物して帰ってきて、うん、日本、日本、家。おー。海外行けるならね。そうね。でもまずさ、移動でさ、半日かかるよね。かかる。スイスのすれ違いしてるって。え、本当だ。あ、でも1日死にる、1日。あ、本当だ。7日目。じゃあ7日目スイスへ合流ね。合流ね。じゃあ合流って書いて。あっ。ちゃんと。え、その日本は、私本当は島に行きたくて。え、宮古島とか。え、行こうよ。行きたいの。行こうよ、行こうよ。合流やばいけど。そうね。あ、あとは？ありがとう。ありがとう。え、これどうしたらいいんですか？ありがとう。あ、名前を呼んだ方がいいのか。せーの、ヘルシア@鈴木よしさん、ありがとう。東京、東京、東京、東京タワー。ありがとう。ありがとう。いいですね。もう時間だって。時間だ。いいね。そっか、妄想できましたね。行きたい。いつか行こうね。行こう。いや、私なっちゃんと行きたい、海外。え、本当？うん、でも海外大好きだよ。そうだよね、うん、だからなっちゃんと行きたい。じゃあ行きたい場所が
にそうだね、行きたいですね。ということで最後におまけタイムに入っちゃうぞ。入っちゃうぞ。はい、今日のおまけタイムは、はい、私が決めさせていただきまして、はい、明日で23歳になるってことで、うんうん、23歳の抱負を一緒に考えてもらおうのかい。はい、え、一緒に考えていいの？あ、採用するかどうかはちょっとあれなんですけど、うん、OK、じゃあいろいろ候補出せばいいのね。そう、あ、そう、ももちゃんも明日誕生日一緒なので。ね、そうだよね。姫は20歳になるみたいよ。20歳。え、20歳？そうだよ。びっくり。おめでとう。おめでとう。そっか。そうなんですよ。だからね、なんか抱負、でも私22歳アボカドを食べれるようになったんです。そうなの？もともと食べられなかった。食べなかったの。あ、そうなんだ。そう、だからなんか23歳も、うん、なんか食べられる、何か克服とか、何かできるようになったとか欲しいな、うん、なんかください。でも掃除もまめにできるようになったし、うんうん、偉い。やばい、ご飯をこぼさないだって23歳の抱負、それやばい。確かに。あ、カエル、ね、カエルね、この前食べたの私。え、カエル美味しかったからさ、一緒に食べようよ。私、うん、そのママがタイの人なので、うん、虫は食べれるんですけど、うん、カエルだけは無理。え、ママがカエル食べてるとこ見たことあるけど、カエルは無理、うん、え、カエルめっちゃ美味しいよ。え、確かに、なんか食べるところなんかもう多そうだよ、うん、なんかにお肉は、うん、でも無理。無理。本当に美味しかったの。鶏肉ぐらい、鶏肉より美味しかったかも。絶対食べた方がいい。確かに、目つぶったらいけるかも。うん。でもそこまでして、タガメは無理。タガメは無理。美味しくなかった。無理。うん、食べれる虫はね、なんでさ、虫食べれる話誰も嬉しくない。え、嬉しいよ。まだ食べられる。嬉しい。まだ何虫？え、なんだっけ。何食べたかな。コオロギ食べたじゃない？ああ、コオロギね。あと芋虫みたいな。あ、なんかさ、食べた、白い。なんか、あ、待って、知ってるかも。よくさ、あの、ゲテモノ料理とかで出てくる。いるかも。でも、あれって正直味付けによるんですよ。あ、そうなんだ。なんかすごい美味しい味付けだと食べれます。そっか。けど、もうしばらく食べてないから多分無理。あの、ちっちゃい子とか、それこそカマキリとかも、うん、バットとか捕まえれるような、セミとか。あ、そうなの。だから、いけたんだけど、今、うん、虫がもうなので、うん、無理かも。タケムシかな。いやー、わかんない、調べません。そっか、虫がいるし、もう本当に怖い。え、なんだろう、なんか もっとさ、いいさ、抱負を考えてください。ちょっと待ってよ。なんだろうな。じゃあ、カエル食べようよ。大丈夫。大丈夫。なすか。でもさ、なんかアボカドを食べれるようになったのって、うん、食べたい、なんか、なんだろう、低カロリーメニューとかって、うん、アボカド入ってることが多くて、とか、うん、豆腐とか、うん、豆腐もあんま食べれないんですよ、うん、あ、そうなんだ。だから、アボカドじゃあ挑戦してみようってことで食べたのが始まりだったんですけど、うんうんうん、なんかそういう目的があって、なんか成長できたんですね、うんうん、虫は特に目標とか目的とかないので。いや、わかんないよ。いつかのさ、ゲテモノの企画、うん、あの、罰ゲームに備えてみたいな。罰ゲームでさ、いただきまーすって食べてたらさ、そうか、逆にあれか、リアクションができなくなっちゃうのか。おいしいって食べてたら。そうか。うん、じゃあやめとこ。何が、あ、スカイダイビングしたの。そうだ、わかった。趣味作りな。あ、だってこの前話したじゃん、ひーちゃん趣味ないのみたいな。キノコと遊ぶことは趣味じゃない。趣味じゃない、それは、それはね、日常。確かに趣味って趣味ないかも。作りなよ。ずっとなんかそう調べたりとかしてるから、そうだよね、それで時間がなくなっちゃうから。本を読む、ジム、あ、ジムは行きたいと思ってますよ。ジムって趣味なのかな。じゃあやっぱりいい女になることかな。それ毎年の目標なんだよね。お、いい女になること。23よ。そうなるでしょ。え、待って、だからだ、ね、そう、ずっと話してたんですけど、うん、4月でね、うん、新社会人になる方々って、ね、私たちと同い年の方がやっぱ多いんですね。そうなんですよ、同級生とか、ね、昼寝なんてしてらんないんですよ。そうなの。本当にやっぱりね、うん、大人にね、うん、なって自立したいと思います。じゃあ分かった、うん、ショールームで
いろんなご飯を作れるようになる。あ、自炊、うん、いいね。やっぱ配信すればやろうって思うかも。お、じゃあ自炊、私が決めた結局私の抱負は自炊、自炊したいな。お、いいですね。うん、確かに。そしたらいい女でもなるし、みんなもなるし、なんか趣味にもなるじゃん、料理って。あ、いいね、そうしよう。めっちゃいい、そうしましょう。決まりました。無事、今年の抱負は自炊。わーい、頑張って頑張るぞ。ゴールはカエル料理でだ。無理、全然無理え、いつでも食べるよ、食べに行く。ほんと、うん、確かになっちゃった。確かに一人分ってなんか作ろうって。うん、そうね、うん、なんかね、あんまり別に何でもいいってな、何でもよくはないんだけど、頼んだよね。じゃあ食べに行きます。そうしてもらいましょう。はいはい、ということで無事私の目標抱負も決まったところで、うん、エンディングに行きたいと思います。はい、はい、あっという間ですね。今日は、今日何したかな。今日は陽性になって、いろいろ美味しいものをね、うん、聞いてお腹が空いたところに、妄想10連休っていうすごいね、夢のような、夢にいるのかなみたいな企画が多かったんですけれども、はい、今日も楽しい一日でした。はい、ということでここで告知をさせていただきます。うん、これでかな。あ、これだ。のぴこレミ全国ツアー2024、やっと同じクラス。はい、ただいま東京と神奈川、うん、かな、受付しておりまして。はい、東京がもうあともうちょっとだよ、2週間とかなのかな、なんですけど、うん、鈴木のね、鈴木となごちゃんの出身地である東京なので、うん、ぜひ来ていただけたらと思います。お願いします。一応祝日、うん、だって月曜日だけど、はい、そうなんだ。お待ちしております。お待ちしています。はい、で神奈川はですね、うん、7月15日ツアーファイナル、なんだ、なんて言うんだろう、ファイナルかな、ファイナルかな、うん、なんですけれども、こちらもぜひお待ちしております。お待ちしています。はい、はい、はい、ということでということで、うん、と、ルイミーの意味は毎週金曜の19時から配信中です。見逃さないためにも画面のハートマークを押してお気に入りしてください。はい、では最後にのいみのメモを残したいと思います。はい、何がいいかな。どうしよう、花びらになって、花びらになって、何だっけ、今日も今日は花から妖精さんとして出てくる。じゃあチューリップの気持ちになってトークで、チューリップの気持ちになってトーク、うん、オッケー。チューリップ咲いてるから今、そうしよう。じゃあチューリップの気持ちになって、はい、はい、あ、じゃあそちら皆さん、来週のメンバーがちゃんとメモをねやってるか見張ってください。お願いします。はい、ではランキングをね読ませていただきます。じゃあ第5位、働くリオピー、ありがとうございます。ペコリ、ペコリ。第4位、春が恋人さん、ありがとうございます。ペコリ、ペコリ。3位、高平さん、ありがとうございます。ペコリ。2位、リュウリュウズさん、ありがとうございます。ペコリ。第1位が、せーの、ヘルシアアット鈴木よしさん、ありがとうございます。ペコリ、ありがとう、ありがとうございます。はい、ということで最後のね、ニャンニャン最後、うん、そうじゃん。でもなんか私ずっと自分が23歳だと思って1年間過ごしてたんですよね。え、そうなの、なんか、なんで、うん、最初は22歳って気持ちあったんだけど、うんうん、だんだん自分は結構大人なんだって思ってて、うんうん、なんかね、たまに何歳って聞いた時に23って出そうになってた、うん、え、じゃあもう気持ちはもうついてってるんだね。だから、まあ、あんま変わんないですね。23、22も変わんない。そっか、なんかやり残したこととかないの。あ、あともうちょっと、なんかさっきお家で配信してた時に窓拭きをしわ、うん、なんか窓拭きをやり残したって言ったんですよ、うん、でも窓拭きしてから来たから、うん、やり残したことない、うん、お、じゃあもう安心して23歳になりますね。はい、あと4時間だって、4時間ちょい、
そっかそっか、誕生日って早いですね、来るのね。ね、本当にあっという間なんだな。はい、ということで、うん、締めたいと思います。はい、はい、ここで今週のノイミの意味は終わりです。終わりです。皆さん、良き4時間をお過ごしください。はい、ではバイバーイ。バイバーイ。